魔法の知識やアドバイスをデコ、あなたに優しく教えますよ。デコデコのスマホ相談室、いつもお待ちしてます。もしもし、皆さんこんばんは。元バーチャル携帯ショップ店員のガラスマテコです。テコのスマホ相談室にお越しいただきありがとうございます。スマホの投げ売りも26日でついに終わってしまいますね。先週末の家電量販店はかなり賑わっていて、人気のスマホはすぐに売り切れていたようです。ということで今回は値引き規制後も特価でゲットできるスマホをご紹介します。このチャンネルではスマホやタブレットの最新情報や格安 SIM やお得情報を幅広くお届けしています。年度末までにチャンネル登録2万名様を目指して奮闘中。ぜひチャンネル登録で応援よろしくお願いいたします。今回ご紹介するのは IIJ ミオの GOGO キャンペーン、2024年1月17日まで開催中です。1機種目はブレない快適さと止まらない進化、密かに解決アコースセンス8。ソックはスナップドラゴン 6Gen1、 ラム 6GB、 ロム 128GB、 アンチツベンチマークバージョン10のスコアは約50万、 6.1 インチ有機 EL ディスプレイ、解像度はフル HD プラス、リフレッシュレート 90Hz、 IP68、 防水防塵、お財布携帯、耐衝撃、マイクロ SD にイヤホンジャック搭載。バッテリー容量は大容量の 5000mAh ですが、重さは 159g と軽く、 OS アップデート3年、セキュリティアップデート5年の長期 OS サポート。軽くて丈夫で機能面もバッチリです。 4G、5G は国内キャリアの主要周波数に対応し、ナノ SIM プラス eSIM にも対応しています。メインカメラは 1.55 分の1インチセンサーと光学手ブレ補正搭載の5030万画素、800万画素超広角の2眼構成。メーカー公式価格は56,980円。 IIJ ミオの端末のみ購入価格は49,000円。 MNP なら一括29,800円。現時点ではテコが知る限り IIJ ミオが最安です。性能はそこそこで機能面は超優秀なミドルレンジモデルだね。次は美しいデザイン、力強いパフォーマンス、モトローラエッジ40。ソックはメディアテックディメンシティ8020、ラム 8GB、 ロム 256GB、 アンチツベンチマークバージョン10のスコアは約76万、 6.5 インチ有機 EL ディスプレイ、解像度はフル HD プラス、リフレッシュレート 144Hz、 IP68、 防水防塵、お財布携帯、 68W 急速充電と15W ワイヤレス充電対応の 4400mAh バッテリー、ドルビーアトモスステレオスピーカー搭載、薄さ 7.58mm、 重量 171g、 薄型軽量なミドルレンジモデルです。ドコモの 5G、 N79 は非対応ですが、 4G は国内キャリアの主要周波数に対応、 Wi-Fi 6、 Bluetooth 5.2、 ナノ SIM プラス eSIM に対応。メーカー公式価格は64,800円。 IIJ ミオの端末のみ購入価格は47,800円。 MNP なら一括34,800円。画面の両端が斜めになってるエッジディスプレイは好みが分かれると思うけど、コンパクトでコスパのいいミッドハイレンジモデルだね。次はコンパクトハイエンドモデルといえばこの機種、 ASUS ZenFone10。 ソックはスナップドラゴン 8Gen2、ラム 8GB、 ロム 128GB、 アンチツベンチマークバージョン10のスコアは約157万、 5.9 インチ有機 EL ディスプレイ、解像度はフル HD プラス、リフレッシュレート最大 144Hz、 IP68、 防水防塵、お財布携帯、イヤホンジャック搭載、 30W 急速充電と 15W ワイヤレス充電対応の 4300mAh。ドコモの 5G、 N79 は非対応。4G は国内キャリアの主要周波数に対応。Wi-Fi 6E、Bluetooth 5.3、ナノ SIM 2枚のデュアル SIM 対応。メーカー公式価格は99,800円。IIJ ミオの端末のみ購入価格は83,800円。MNP なら一括64,980円。
スナップドラゴン8 Gen 2搭載のハイエンドモデルが6万円台で買えちゃいます。これは安すぎますね。ちなみにテコも持ってるゼーホン9はスナップドラゴン8プラス Gen 1、 RAM 8 GB、 ROM 128 GB、 アンツベンチマークバージョン10のスコアは約130万。まだまだ使えるハイエンドコンパクトモデルです。メーカー公式価格は 99,800円ですが、なんとアマゾンでブラックのみ特価販売されていて 69,800円で購入できちゃいます。キャリアフリーのハイエンドモデルがこの価格なのはかなりお得だと思います。今回ご紹介した IIJ ミオはドコモ回線と au 回線が選べる格安 SIM です。月額は 2GB850円から20GB2000円。動画投稿日時点では音声プランが最大3ヶ月間300円割引になり、データ容量が増量されるキャンペーンを開催中。月額料金の見直しを考えている方はスマホセールに合わせて検討しても良いと思います。 IIJ ミオつながりのビッグSIMはビッグカメラや小島の店頭で SIM のみ MNP をすると16,000円分のビッグポイントを還元中です。このポイントは家電などの購入に利用することもできますが、ビッグSIMの利用料に充当することもできます。3ヶ月間300円割引のキャンペーンと合わせれば、2ギガプランなら最大19ヶ月間無料、20ギガプランなら最大8ヶ月間無料で使えちゃいます。 SIM だけを検討している方はこちらもチェックしてみてくださいね。ビッグSIMは店頭契約だと初期費用が3280円と SIM 発行手数料がかかるから忘れないようにね。基本的に特典は1人1回までで、一度特典を使うと半年間は使えなくなるみたい。家族分の回線も契約するときは利用者の来店も必要になるから、契約するときは事前に準備しないとね。12月27日から大手キャリアは割引が規制されてしまいますが、 IIJ ミオはその規制の対象外なので、今後スマホを安く購入したい方は IIJ ミオを定期的にチェックすると良いと思います。テコもしっかりチェックしていきます。あんたはチェックしすぎ。このチャンネルではリスナーさんからのリクエストにお答えしたり、格安 SIM やスマホのお得情報なども発信しています。ご質問やご相談は動画か X のコメント欄、もしくはマシュマロにお願いいたします。チャンネル登録、グッドボタン、 X のフォローもお待ちしています。最後までお付き合いいただきありがとうございました。ではでは、明日も一緒に頑張ってこう。またね、バイバーイ。